こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は例なりを取り上げたいと思います。よくご存知の方も多いメレかなと思うんですけれども、細かいところを見てみると結構ハワイ語の勉強になるメレなんですね。2番の歌詞を見てみたいと思います。ざっくり歌詞を見てみますと、コアロハカウアエヒイポイネイ、あなたのアロハを私は大切にしています。ハークイクイエハイコウマナオ、私の思いの中で愛の痛みというか、エハは痛みですね。愛するがゆえの心の痛みがハークイクイ、こうズキンズキンズキンとこう続けてこう打ちつけるような、そういうイメージの言葉ですけれども、いつも心の痛みを感じていますと、そんな歌詞ですね。ここで注目していただきたいのが所有の言葉です。たくさん出てきています。こう、これはあなたの方ですね。そして沖縄がつくだけでこう、私のという意味になります。そしてもう一つかう、これも所有の言葉なんですね。私のという意味ですが、このこうとどう違うのか。おの所有形とあの所有形と、所有形には2種類あるんですけども、その使い分けがあるんですね。おの方は受動的、私が選べないものに対して使われるのがおです。そしてあの方は能動的、私がそれを獲得するかどうかを選ぶことができる、能動的になれるのがあです。この歌詞の意味で見ていきますと、かうあえひいぽいね、ここは実は私のと訳したのではちょっと意味が分かりにくくなるんですね。というのが、あえひいぽいね、ひいぽいっていうのは、大切にする、可愛がるっていうような意味ですが、この動詞の主語を担っているのが買う、この私のっていう所有の言葉なんですね。なのでここでは私が大切にしているあなたのアロハと、そんな風に買うを主語として、この後ろに続く動詞のフレーズの主語として訳すべき買うです。そしてこうの方はおなので、私が選べない、所有するかどうかは選べないものに対して使われています。どういうことかというと、なお、これは思いですけれども、何かを考えようとするということではなくて、その思いが向こうからやってくる、感じさせられると、そういう対象に使われているのがこのこうです。その思う、愛するがゆえの心の痛みというのは、それを獲得しようと得ようとするんではなくて、向こうからやってくるものですよね。そういうものに対して使われるのが王の所有形です。ハワイ語には所有の言葉がたくさんありますし、よく使われるんですね。そして私のとかあなたのと訳したのでは意味がよくわからなくなる場合も多いです。こんな風に主語として使われることもあるので、そのあたり注意していただけるといいんではないかなと思います。メディアのためのハワイ語ミニ講座、終わります。